パッションフルーツを半分に切ります。ジュースがこぼれないように、切り込みを入れたら水平にしてカットします。ジュースをグラスに移します。スプーンを使って、果肉をグラスに移します。蜂蜜を加えます。ラム酒を 45ml 加えます。氷も加え、かき混ぜて蜂蜜を溶かしましょう。炭酸を入れて、ステアすれば完成です。暑い夏にぴったりの爽やかなカクテルです。